はい、どうもレインチャンネルです。今日投稿されるのは1月2日だと思うんですけど、ちょっと去年はやらなかったネタをやっていこうかなっていうふうに思います。何をやるかっていうと、僕がファッション的に影響を受けたその有名人のお話をやっていきたいかなと思ってるんですよ。僕がそもそもこういう細身の格好だったり V ネックだったりとかっていうファッションに目覚めたのって、まあ、とある有名人のライブを見たことがきっかけなんですよね。まあ、前にも何かの動画で話してるかもしれないんですけど、まあ、その有名人の着用してる服とかの傾向とか、そういう話をちょっとしていこうかなっていうふうに思います。なので今回は Mr.Children の桜井さんのファッションについてのお話をちょっとしていこうかなっていうふうに思います。で、ね、僕が初めてそのもうスト系みたいな格好をしたんですよね。ずっと超ダボダボみたいな格好をしてたんですよ。で、2005年のまあ、I Love You ツアーというツアーがありまして、それを見た時に僕はそういうファッションがすげえかっこいいと思って、まあそのライブがかっこいいっていうのももちろんあったんですよ。僕自体がミッシルものすごい大ファンなんで、さらにもう美化されてるところももちろんあるんですけど、ファッション的に見てもそれがすごいかっこいいと思って、もう V ネックのレイヤードカットソーに AKM のレザー着て、まあ、ちょっとサーフメーカーのデニムを履いてプーマのスニーカーで合わせるみたいなスタイリングだったんですけど、僕はそれにすごい憧れて、そっから結構そういう細身の格好の服装のブランドっていう全然わかんないから、それをネットで超探したりとかして、今もなおやっぱりミッシルのその桜井さんが着てるファッションっていうのは僕はすごく影響を受けてるんですよね。参考にもさせてもらいますし、丸パクリはないですけど参考にもさせてもらってて、そのまあミッシルの桜井さんのファッションの話の写真とか出さないですけど、そういうなんかこういうスタイリングだとかこういうブランドだっていう話をちょっとしていこうかなっていうふうに思います。で、もしなんですけど、もしあの見たいって人がいるんであれば、これコメント欄にいただければありがたいんですけど、見たいって方がいれば、なんか、まあ、僕がミッシルに興味を持ったのって、まあ、私服の音とかヒーローとかサインが出た頃に興味を持ち始めたんですよね、あのミッシルに。その頃ぐらいからの話になってしまうんですけど、こうアルバムごとにこの時はこういう服装とかこういうブランド好んでましたよねみたいな動画をちょっと作りたいなって思ってるんで、アルバムごとに私服の音とか I Love You とか、まああとはスーパーマーケットファンタジーとか、あとブラッドオレンジとか、まあアルバムたくさん出てると思うんですけど、まあミッシルファンじゃなきゃ全く分かんないと思うんですけど、そういう風にセンスとか作っていきたいと思ってるんで、もしその動画もし見たいって思う方いらっしゃいましたら、あのコメント欄にいただけたらちょっと作ろうかなって思ってます。本当は作ってこの動画を出そうと思ってたんですけど、反応が分かんないし、いかんせんこういうミッシルファンじゃなかったら興味ないでしょ、まず興味ないので、ちょっと分かんないんでビビってなんかこの動画にしたんですけど、もし見たい方いらっしゃいましたらコメント欄にいただければ、多分ちょっと何週間後になっちゃうかもしれないですけど、なんかそういう動画を作ってみても面白いかなっていうふうに思います。で、僕自身はミッシルの桜井さんの服装自体はものすごくファンだしリスペクトしてるんですけど、そもそもがこの僕はミスターチルエンのスタイリストさんをもうリスペクトしてるんですよね。もうそっから話していこうかなと思うんですけど、この酒井さんっていう方がスタイリストをやってらっしゃいまして、人のスタイリングの組み方というか、その着せ方というかがすごい面白くって、ある時はハイブラ全開で着てたんですけど、そのハイブラの中のメインとなる一番目立つ部分がなんかファストファッションだったりとかするんですよ、芸能人に着せるのにですよ。しかもライブの衣装とかでですよ、サムなしとかで、もうその発想がなんかすげえ面白いなと思うんですよね。過去にそのミッシュルで言えばザラとかハレとか使われたことがありますけど、そういうのを普通になんか一番目立つアイテムとして持ってきたりとかするっていうのがものすげえなんか面白い人だなって思うんですよね。その全身ブランドで固められたろうにあえてそこなんだというのがちょっと面白くって、だからこのスタイリストのこの酒井さんっていう方が本当に面白い人なんですよね。なんかあんまりメディアに出てくる方じゃないので、昔はなんか雑誌とかでよく載ったりインタビューとか載ったりしたんですけど、今なんか全然見ないので、なんか本当に憧れを持ってるっていうか、あの人のスタイリングに本当に憧れを持ってるっていうところがあるんですよね。その桜井さんだけじゃなくって、でまあ桜井さんで言えばおおよそざっくり言えば皆さん思いつくの多分フランシス・トモークスじゃないのかなと思うんですよね。でもフランシス・トモークスを大量に使い始めたのって多分2006年の印の頃からっすよね。多分赤チェックのスパンコールかなんかついたやつからっすよね。それまでは結構ハイブランドとかが多かったりしたんですよね。で基本スニーカーはプーマみたいな構成だったんですよね。確かディオールとかもそうだし、アンドトゥーメステールとかもそうですし、結構そういうのを使って
スタイリングに使ってたんですよね。それあとはずっと使ってたのがバーフェイズっていうブランドとシックスってブランドをずっと使ってて、でそれはもうないブランドなんですよ。あのサインのプロモとかで被ってるニット帽はバーフェイズってブランドのニット帽なんですけど、結構そういうのを過去は好んで使ったんですよね。で今そのサインの話出しましたけど、サインのプロモで使って帽子はまあバーフェイズってブランドのブランドで、まあ、ドメスなんですけど、もう今はないんで新品で買うのは難しいと思うんですけど、あとはあのジョンズサーフっていうサーフショップっていうか、そういうアパレルのお店が、まあ、渋谷にありまして、そこのアイテム結構使ってること多かったんですよね。でそのサインで使われてる服装っていうのはあれ全部オールジョンズサーフなんですよね。まあジョンズサーフに置いてあるブランドなんですよね。なのでなんか結構サーフカルチャー的なものを多く使ってた時もやっぱあったんですよね。特にあの時代がそうなのかな、ジョンズサーフを多く使ってたのかなって感じがしますね。まあフランシスとモークス以前ですね。なので印より前ですねって感じなんですよね。あとは桜井さんがよく使ったブランドで言えばシェラックとか、まあガラーベント着てた時もありましたし、 AKM、WJK、まあ、WJK とかは今もかだと思いますし、結構基本的にはなんかドメスが多い構成ですよね。あとアタッチメントが昔から多いのかなっていう感じしますけど、っていう構成ですよね。で今ちょっと下出てると思うんですけど、僕ブランド紹介でこのブランドを特集してるんですけど、出てると思うんですけど、この V ネックがその印のプロモとかでも着てる V ネックなんですね。このブランドの V ネックがっていうおすすめをしてるので、ぜひあのそのブランドのやつ見てもらえればと思うんですけど、まあ、そういう風になんか面白いアイテム選びをするスタイリストとかっていう感じなのかなっていう感じがするんですよね。多分その音楽のイメージだったりとか、そのメンバー全員のスタイリング考える時のイメージとかっていう風に考えて、やっぱスタイリストって組まれていくと思うんですけど、ブランド選びも面白いって話を今さっきここまでしてきて、あとはこのミッシルっていう枠で言えばですけど、桜井さんって多分色の位置付けって完全にできてると思うんですよね。もう皆さんのミッシルファンの皆さんのイメージって水色とかブルー系とピンク白ってイメージが多分あると思うんですよね、桜井さんには。多分これでもスタイリストさんはこれこだわってずっとこれやってきた印象だと思うんですよ。そこがなんかまた他とは違うイメージですよね。他のアーティストグループでいたりとかすると結構みんな同じカラーだったりとか、そういう風に組むんですけど、この佐貝さんがスタイリングするともう桜井さんってピンクとか水色とか白着てるイメージむっちゃ強いじゃないですか。まあ今は実際着てますけど、そういうイメージが強いと思うんですけど、そこはちょっと面白いところだなって。その印象操作じゃないですけど、イメージカラーを作るっていうか、そういうところも面白いですよね。ショッキングピンクのシャツとかもそうですし、まあ、最近はショッキングピンクとかダマ着なくなりましたけど、結構でもやっぱブルー系は未だに着られてるじゃないですか。なのでなんかそのイメージのカラーを作るのもすげえ面白いなって思いましたね。そのまあ過去のそのハイブラーを着てたっていう話はともかくとして、フランシスとモークスを着始めて、その時ぐらいから風駅熊谷のサウレールすげえ何回も使って出ることがあったんですよね。多分ブラッドオレンジの頃かな、多分アルバムで言えばとかになってきて、今だと結構ガッチガチのモード寄りですよね、買ってるブランドって。でなんか他のスタイリストさんとかって僕よく知らないんですけど、あんまり僕芸能人着用あんまり興味ないんで、本当ミシロ桜井さんぐらいなんで興味あるのって、興味ないんで分かんないんですけど、結構同じブランド同じお店を好む傾向がありますよね、スタイリングに。なんかフランシスとモークスだったらフランシスとモークスみたいな、まあ、フランシスとモークス期間がむっちゃ長いですけど、なんかそういう時期がありますよね、このミッシルのファッション、桜井さんのファッションって。でちなみに言いますと、このフランシスとモークスファッションのこの時代長いじゃないですか。印って2006年ぐらいからなんで、もう結構な長い期間あれしてると思うんですけど、その前ってGスターの期間があったんですよ。 G スターをずっと使ってるみたいな期間があって、結構なんかやっぱ同じブランドとか同じお店のものを好む傾向がありますね、スタイリングのあれの中に。でまあなんかそのさっきも言ったんですけど、そのアルバムごとの話とかの話をもし見たいって方がいらっしゃればっていう話をしたんですけど、その時にもしやるんであれば言うと思うんですけど、なんかそのここ最近の話とかもしていけたらなっていうふうに思うんですよね。なのでなんかまあ、動画でこれをやってる人、こういうことやってる、まあ、ミッシルの桜井さんのファッションの話やってると
いなかったんですよね、パッと見調べた時に。もう僕何気に見たくって、ね、見たいなと思ってさ YouTube 探したんですけどなかったんで、まあ Twitter とかインスタとかだとね結構集めてる方とかいらっしゃって、僕もフォローさせていただいたりとかしてるんですけど、やっぱり僕もさその桜井さん着みたいなのって結構気になるところだったりするんですよ。特にアクセとか気になるとこだったりするとこなんで調べたり見たりとかするんですけど、まあそのミッシュの桜井さんのファッション、まあ今はかなりモードでグラムとかよく着てますよね。グラムとか、まあフランシス・モックスも相変わらず着てますけど、そういう意味でなんかもっと事細かい話をまた別動画でもし見たいって言ってくれる人いるんだったらなんかやりたいなって思います。まあ大して内容ない話になっちゃったんですけど、まあこれが序章みたいな感じで、あの次やるときはなんかアルバムごとに前編後編みたいな感じでやりたいかなっていうふうに思いますね。ただ僕自体もすげえ桜井着みたいなのに詳しい、超詳しいわけじゃなくて一部知らないこと結構あるんで、あのなんかそういうのもなんか逆に教えてもらいたいっすよね。ツイッターとかでもいいんで逆に僕も知りたいなって思うとこあるんで、まあ他にもねバンクバンドやったりとかウカスカジーとかやってたりとかするんで、そのやってる活動に対しても着てる服装とか結構違いますけどね。ダイエットブッチャースリムスキンとか着たりとか、あとはミファラとかもありますし、まあ、バンクバンドで言えば、まあ、バンクバンドあれか別にフランシス・モークスとかも着てるか、結構着てますよねあれですけど、だからそう活動のあれによっても違うんで、なんかそういう話をしていけたらなっていうふうに思います。で動画はね長くなっちゃうんですよ。もっとなんかこうこっから本当は細かいことやりたいんですけど長くなっちゃうんで、もしなんかそのミッシルファッションみたいな見たい方いらっしゃいましたら、ぜひあのコメント欄の方に言ってくれれば、何週間後に1、まあ少なくとも1月中には出せると思うので、なんか言ってくれればなって思います。ただただこの動画って僕がミッシルファンだっていうあのことをなんか動画上で明かしてるだけみたいな動画になっちゃってますけど、1月2日から申し訳ないですけど、そんな感じで一緒の桜井さん、まあ今スタイリストの酒井さんの話の方が多いですけど、なんか同じブランドだったり同じ結構店にこだわってセレクトするネーリングに組み込むってことが多いっていう話でしたね。具体的にざっくり結論すると、同じお店でスタイリングが組めるような構成にすることが多いスタイリストさんだったりとか、まあ桜井さんの服装ってそういう感じだなっていう感じですね。まあプライベートのファッションは分かんないですけど、実際はなんか結構そういう感じなんじゃないかなって思います。まあね桜井ファッション本当かっこいいですけどね、むちゃくちゃ僕も憧れを常に持ってますけど、なんかそういう話もなんかほんとしていきたいなと思うので、見たいって方いれば需要があるってことなんでやりたいなって思います。で、まあ、今回こんな感じで終わろうかなって思います。でね、さっきも言ったんですけど、もし本当にそのアルバムごとになんかそのこの時こういうの着てたとか、このアルバムの時ってこういうのばっか着てたとか、この何ブランドも出してってみたいな話をまあ作りたいなと思ってるんで、あの もし見たいと思う方いたら本当コメント欄かなんかにもらえればあの作るんで、ぜひお願いします。で今回これで終わりにしようかなと思います。でいつもお願いしてるんですけど、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。で今回これで終わりにしようかなと思います。ありがとうございました。I'm sorry but it's evident You're on your phone 24/7 No reply when I text at 10 past 11 And I swear you only tell me what I wanna hear The real thoughts buried deep beneath the love and fears I'm in a muddle, lost inside a puzzle here Honestly right now I don't really see no love in here But I saw something in you